ここでお知らせです。関東地区で毎週土曜日夜9時54分から絶賛放送中の土曜名バザで過去の名作のアーカイブ配信が始まったのはここ、数週お伝えしている通りなんですが、さらに特別企画です。有馬記念のですねアーカイブ配信をファン投票で決定することになりました、うん、候補はシンボリルドルフ、庭園のオペラ王、北サンブラックです。応募についての詳しくは、テレビ東京スポーツの公式ツイッターをご覧ください。抽選でプレゼントの特典もあるとのことですので、うん、皆さんぜひ、ご覧ください、はい、さあちなみにトライシさんだったらどれを選びますか。もう即答でシンボリルドルフですね。おこれはもう 生で見たかったですよね。なるほど、ちょい僕のやり始め前だったんですけど、相当強かったと思いますしね、うん、岡部幸男ジョッキーに競馬を教えた、まあ、っていう、まあそうですよね、ダービーかな3コーナーで仕掛けようと思ったんですけど、うん、なかなか進まなくて、うん、あの岡部さん焦ったらしいんですけど、うん、で終わってみればもう直線で馬勝手にはみ取ってブーンって伸びて勝ったんですけど、で思い返していや僕があの焦りすぎたって、うん、馬が競馬分かってたっていうようなことを言ってて、有名なやつですね、やっぱり名騎手は名馬に教えられて、うん、名騎手になっていくんだなっていうのを、うん、この馬ね、あの証明しましたよね、うんうん、キャプテンさん、僕はオペラ王ですね、やっぱり、はい、やっぱりオペラ王はすごい好きな馬だったし、やっぱりあのオペラ王の有馬記念も、うん、もうダメだと、そうね、ああ、ああ、みたいな感じで、もうダメだと勝ってたんですよ、はい、そうしたら、それも、うん、まだね、和田ジョッキーもすごく若かった、もう新人のような、その若かったし、まあ、馬が自分で進化ぶつけて勝ったぐらいの感じでしたからね、はい、あのレースはすごい好きですね、はい、さあ、土曜名馬座のアーカイブ配信は今夜10時にチャンピオンズカップにちなんで金引きりが配信されます、はい、こちらは土曜名馬座テレビ東京スポーツで検索していただければ簡単にご覧いただけます、ぜひご覧ください。